リボルバーカノンリフトアップ。オーダー。リボルバーカノンリフトアップ開始。総員避難してください。ある射撃があれば衝撃に備えてください。シャンセリスゲートオープン。バイセットアップ。リフトアップ完了しました。照準セット始め。オーク巨魚来ます。よしじゃみんなあとは頼むよ。リボルバーカノン発射。頼むよみんな。